皆さんこんにちは、なぎさです。さあ今回は10日ミューズを使ってシーズンマッチやっていきます。スキルはサードシーズンより登場した変身スキル持ちで、内容は2ターンの間 1.4 倍のバフ、それが終了すると減少するほど 1.4 倍という黄金不銀ミニのような仕様になります。なのでキムンカムイのように効果のあるうちに出会ったり、ジゼルのように召喚ゴマを消されたらアウトということもなく、安定したバフを永続で受けることができる非常に強いキャラクターとなっております。使うデッキはこちら、乱領リーダーの神タンです。 S ゴマを全てアタッカーにされる方もいますが、自分はディフェンシブな構成が結構好きなので進化ゼウスを編成しています。10日ヴィーナスは攻めながら守ることができる非常に強いキャラクターですが、一ターンということもありなかなか打つタイミングが難しいんですよね。なので神ターン初心者の自分としては2ターンしっかりとデバフをしてくれる、かつコンボスキルがバフのゼウスがしっくりくるかなと思っています。あとはデバフなので貫通にも強いというのが魅力的ですよね。流れとしては辺にミューズや金麦をしっかりと設置、デバフと防御で相手の攻撃をいなしつつ盤面を整えてコンボ動線から強烈な一撃を決めるという形になります。それでは前座はこれくらいにして早速ライブ開始です。さあ、あいつは能量メフィストですね。こちらが先手番で、お、結構引き強いな。あ、ただエンデガ君、ちょっと、君いつも早いんですよね。ちゃんとシフト見てんのかな。ちょっとね、こちらの休憩室、4席しかないんで、ここは早々にリリースしといて、でもこれ、春秋仕打ちした方がいいのかな。あ、これどっちにしても春秋が出そうな流れになりますが、うん、エクレル引いてきたんで、これはね、まあ、しっかり調整してるんで、乱量が出ることはないんですけど、いや、でもミューズちょっとしっかりと置きたいんで、ここは C の2に打っていきましょうか。消されなければね、ある程度、火力出ると思うんで、ミューズでも結構火力出るんじゃないかな。さあ、でも普通に、右の3で消される可能性もありますが、相手。あ、ブランジェッタだったら、ま、変置きするかな。うん。さあ、じゃあミューズ置きましょうか。さあ、こちら守護者引いていく。お、え、結構火力出るな。これちょっとしたアタッカーレベルで火力で出てますね。まあ、普通に S ゴマのコンボなしの2枚返しぐらいの火力が出てますね。さあ、相手、ここでアルカードを使っていく。ここね、結構序盤なんで、アルカードのスキルのね、火力が出るんですけど、コンボスキルがここ使うことができないんで、まあ一長一短ですよね。じゃあしっかりとここ 1.4 倍バフがかかってるうちに、なんだったらあやめのコンボスキルも使ってエクレルで2枚返ししていく。さあ、ここでブランジェッタ発動しますが、2枚返ししたおかげで1枚の召喚で済みますね。さあ、相手ヴィーナス、ここは火力を出しながら守っていく。じゃあこっちもしっかりとね、デバフかけときましょうか。さあ、ここで変身していきます。フェリア引きましたが、まだ使えないかな。もう少しね、コンボ絡めるポジションで使っていきたいですね、フェリアは。まあ、一撃で持っていける火力はあるんで。で、相手の HP、ここ半分切っちゃってるんで、しっかりとデバフして、まあ、エンデガとかね、こう、ヴィーナスの下あたり、飛んできそうな感じしますが、お、なるほど。なんだっけ、名前。アルテミスか。アルテミスの相手使っていく。ここね、50% デバフですからね、実質。まあ、正確に言うと 51% かな。なんで、うん、ここリンカットでしっかりと守りましょうかね。デバフは消しながら、アルテミス のコンボスキルをしっかりとケアして、どこ打ってくるか。お、なるほど、そこか。あ、でもそこだと、ブライダルンディーヌのコンボスキル繋がりますけど、いや、でも一、これ飛ぶか、これ。デバフかかっちゃってるからな。一応計算しとくか。あ、これいけますね。OK。達成。ありがとうございました。いや、これミューズ強かったな。さあ、あとは乱量ですね。おっと、これはミラー対決になっていく。こちらは先手。お、引きがかなり強い。これどうしよっかな。初手にフェリアぶっぱしてもいいんですけど、まあ、せっかくなんでミューズのバフかけながら行きたいんで、ここはアラジンを捨てていく。さて、相手初手に何を打っていくか。まあ、お互いね、神タンなんで、春秋をどのタイミングで使うかですね。さあ、相手は、ブライダル・ウンディーネでちょっといなしていく。お、春秋ここで来たか。いやー、でもな、春秋これ、仕打ちするか。どうする？
仕打ちしちゃうとね、ミューズ辺に置くタイミングちょっとなくなっちゃうんで、まあ、これも同じように、C の2に打っていきましょうか。消されるかな、どうだろう。まあ、消してくる可能性も全然ありますね。てか、なんだったら、あれか、相手に春明、B の1に打たれる可能性もありましたが、ここは、守護者で、消していく。じゃ、とりあえず 1.4 倍のバフをしっかりと使いたいんで、先に、フギムニから打っていきます。で、ここでどうする？まだ 1.6 倍、あ、1.69 倍なんで、もう春明使ってきたか、相手も。これは消せないな。これは消せないな。どうしよう。こっちも一応守護者で、シールドかましたいんですけど、ここのあやめは消せないな。じゃあ、とりあえず A の3にミューズ置きましょうか。でもアタック来るよな。どうしよう。A の、でもどこに置いても、あやめのコンボスキル使われちゃうんで、致し方なしですね。まあ、アタッカー来たら、まあ、しょうがない精神でいくか。相手が C の5に来たら B の2に守護者置きたいですね。お、ただし相手はアタッカーちょっと引けてなかった感じですかね。シベリウスで軽く殴っていく。OKOK。ここでのデバフでかい。しっかりとデバフして、相手のあやめ、これ以上、活躍されないように、しっかりとデバフをしていく。なんだったらちょっとね、ライフバーストもかましていくと。これでどこ来る？あ、不気味に設置か。なるほど。じゃあそしたら、ここは C の5に、守護者を置いて、しっかりと相手のコンボスキル、コンボ動線、封じていきましょうか。A の4はね、空いてるんですけど、まあ、2枚返しの方、押さえた方がいいと思うんで。で、逆にね、相手が A の4使ってくると、こっちにね、ミューズのコンボスキル、使われるチャンスが訪れるんで、まあ、フィニッシュ以外ではそこのポジションは使ってこないかと思いますね。これは、守護者しっかりと使って、動線防いで、相手どこ来ますかね。まあ、一応、守護者厄介なんで消してくるかな。消してきましたね。ここは、シールドでしっかりと、相手を防御していく。で、こっちのブライダルウンディーネが切れちゃったんで、どうしよっかな。こっちもリンガットちょっと大切にしたいですよね。なんで、シベリウス B の2でちょっと牽制しましょうか。消されたらそのまま、フェリア、ブッパ、あるいは、あ、でもこの HP だったらフェリア、ブッパじゃ、リンガットの防御に阻まれちゃうんで、相手が A の2に来た時は、ミューズのコンボスキルもったいないですけど、リンガット使って守って、さらに長い、バトルを目指しましょうか。さあ、どうする？あ、でもシベリウスは消さないで、なるほど。ちょっとターンを、いなすっていう感じで、OK、ここで、ミラー対決を制するための、ゼウス引きましたが、まあ、一旦リンガット行きましょうか。さあ、相手のリンガットここで切れる。まあ、さすがに、これはあやめのコンボスキル2枚使っても飛ばないですよね。あ、それだったら先にゼウス使っちゃってもよかったかな。ここね、しっかりコンボスキル、2倍使いたいんで、リンガットの方優先してしまいましたが、しっかりと 50% デバフのゼウスでもよかったかな。ですが、これで、2倍のフェリアで、さすがにこれは飛ばせますよね。さあ、B の位置で飛ばしていきます。OK、対戦。ありがとうございました。さあ、相手はラニーリーダーですね。こちらが先手。おっと、なるほど。ちょっと3連続でなんか似たような手駒になっていきますが、いや、これ、本当に手駒似てるな。1、2、3連戦でこれ、お届けしてるんですけど、いや、どうしよう。結局、春秋、仕打ちしても、アタッカー続かないとね、あんまり意味ないんで、まあ、今回の動画ね、しっかり、ミューリの方にフィーチャーしていきましょうか。まあ、この手駒であれば、この後、アタッカーが、続くかどうかわかんないんで、とりあえず、春秋を、C の2に打っていきます。アタッカーいなくてもこれ、普通に C 打ち F の2に打った方がいいんですかね。ちょっと僕あんまり、神ターン使ったことないんで、アタッカーいなくても普通に F の2の C 打ちがいいんですかね。でもミューズしっかり置きたいよな。じゃあここは F の2に、ミューズ置いて、相手の、守護者、
マゴマでなければ 1.3 倍で済むんですが、どうかな。それか普通にあのコンボスキル、使わないって手もありますが、お、なるほど。相手は乱量。これは、あれですね。コンバート。ということは、相手の乱には、純正の混合ですね。そしたらここね、せっかく、1.4 倍のバフもあるんで、春秋のコンボスキル使って、殴っていく。さあ、まだこちらのアイドルエンダーコンボスキル使われないんで、強力な、コマがいれば、E の5とかに置いてくる可能性もありましたが、アルカードを使っていくと。さあ、ここで変身です。じゃあ、ここはしっかりと守っていきますかね。A の3あたりに、リンガットを置いて、まあ、でもね、コンバートなんでね、火炎コンバートとか来たら、すり抜けられてしまうんですが、まあ、あと毒コンバートもあるか。編成してるかどうかわかりませんが、まあ、とりあえずね、アステールとかはしっかりとカットしていきたいんで、リンガット設置して、で、こっからね、こちらの、火力じわじわと上がっていきますからね。さあ、相手、トール使ってある程度火力は出してきますが、まだこちら半分は切っていないので、アイドルエンデが使えないんで、まあ、ここにエクレル打っといて火力出す。で、相手のトールは、コンボ動線通ってないんで、大丈夫ですね。ルキア、やべえな、これ。これは、フェリプティが出そうですね。これはさすがに出ちゃうか。フェリプティの下は現状これ、シベリウスしか僕のデッキ入ってないんで、そしたらどこ置くこれ。トールはコンボ動線ないんで消す必要はなくて、まあアルカードの左右どっちかでもいいんですけど、アイドルエンデガを F の4で消されたくないんで、まあ動線も作られちゃうんで、B の5に置いて、その手だけは避ける形にしましょうか。でもこれ F の5でアイドルエンデが消されてしまうんですが、お、ビーナスが入ってるか。意外とコンバートでもそういう感じの編成なんですね。そしたら守護者引いていく。フギブにね、ちょっと圧かけるか。でも消されるのは関の山なんで、ここは消されてもいいように、シールドの、守護者で、いきます。あ、でも、コンバートだ。てか、相手のコンバートということを忘れて、シールドが完全に強いと思い込んでいる男。あ、でも4枚返しあるな、これ。エンデが4枚返し耐えんのか、これ。A の4のエンデが4枚返しが耐えるかどうか。どれぐらい出んだろう、エンデがって。あ、ただ、相手はちょっとアタッカーいなかった感じですかね。うん。そしたらまあフェリアのこれはさすがに2枚返し、デバフ打たれてますけど、いけますね。対戦、ありがとうございました。安定した火力出せますね。しっかりとね、ミューズを置けてるんで。さて、どうだったでしょうか。10日ミューズ非常に強かったですね。正直ここまでとは思ってなかったです。もちろんアタッカーではなくサポート系なので、編成するか好みは分かれますが、間違いなくスタメン候補筆頭だと思いました。保険のために進化ゼウスは編成しましたが、デバフ防御は A ゴマに託して、S ゴマ3体はアタッカーにした方がよりミューズを活かせますね。バフとデバフのシンコペーションが効いた神タンデッキ、一度お試しあれ。それでは今回はこの辺りで失礼します。ではでは。